まして、ですね。あら、ごめんなさい。自己紹介が遅れたわね。今日から淡路家の方でお世話になる綾という者です。よろしくね。はい、宗玄様のことは淡路の篠殿から聞いてますよ。大変頼もしい方と聞いてましたが、その通りですね。今日から仕事仲間ですね。私が腰にかけているものが珍しいですか？面白い武器でしょ？嫌いじゃないわ。仲良くやっていけそう。やりましょうよ。
戦いになればこの武器の意味もわかるし、もしかしたら私がどこの出身かもわかるかも。だからかもねって言ったの。じゃあ私もそろそろ仕事をしなければいけないので。地の利を知るのは兵法の基本中の基本ですからね。では失礼しますね。あなたもこの島に雇われた用心棒ですか？私は北条力と言います。草原様とお呼びすればいいですかね。どうですかね、この島。そうですね。ここは海流がきつい上に上陸できるような場所がいくつもない。大半が切り立った崖で、その崖を登ろうとして近づいてきた船は多分崖に打ち付けられて一巻の終わりでしょう。賊が攻め込むとしたら、やはり海岸か港か。港なら鳥居に囲まれているため、岸にまで船を上げることは困難。岸
地に上がるまでに大半の賊を弓で撃てます。どう思いますか？私の考え方。待ってくださいよ。それはおかしいじゃないですか。もし私の考えが合っているのなら、その作戦を聞くべきではないですか。そして間違いがあるのなら互いに話し合い、すみませんでした。私ばかり喋り通してしまって、様はどこのお生まれなのですか？草原様は小さい頃どんなお子さんだったのですか？おーす、バカ侍。
言さ。少しよろしいですか？ちょいとちょいと、あのかっこいい侍誰よ。あんな美少年めったにいないわよ。そうよ、様を襲ったでしょう。そうじゃなきゃ、あんたみたいなむさい男に力様がまとわりつくわけないわ。どこまでやったのよ。教えなさいよ。聞く。鼻息なんか荒くしてないわよ。私は バカ草原待ちなさいよ。